はいどうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日なんですが、死んだデッキがね、新パックにて強化されましたので使っていきたいなと思っております。来ました、シンラの静神オレイヤちゃん、強いんですよ。この人めちゃくちゃ強くて、ちょこれ効果読んで、自分のデッキの上からカードを3枚めくりまして、その中に植物毒モンスターがあった場合、それらのモンスターをすべて墓地に送って、その数まで、まあ要は最大3枚ですね、最大3枚フィールド上のカードを選んで、手札に戻すって書いてます。対象に取らないバウンス来た、強え、最強だ。でこのオレイヤを今日は、活躍させていくという、こういうデッキになってますね。で、どういうデッキかっていうと、あの立夏と組み合わせると結構このレベル7のレベル 7×2 なんですよ。これ難しいんですけど、出すの結構これが出せるという、これなんでかっていうと、この、スノードロップっていうね、このモンスターのレベル操作効果可愛いよね。そしてスノードロップちゃん非常に可愛い、これ本当遊戯王カードかっていう感じなんだけど、これで、レベルを操作できるんですよ。これ自分のフィールド上の植物モンスター1体対象に、そのモンスターのレベルとなんか全部同じにするみたいな効果持ってるんですよね。なんでこれを使って、例えばまあ1だったら、まあ、1にしてね、姫宮出したりとか、あとあ姫宮ってちなみに あれですから、蘇生効果持ってるんで、シンラを何でも、だから墓地の落ちた7とか8とか、まあ、1とか蘇生できるんですけど、 6、まあ、6は一応こいつがいるから6も蘇生できるし、結構こいつは強いんですよ。だからまあ1合わせて1出すこともできるし、あとこれ7出てれば7にしてね、77でエクシーズっていうこともできるし、あと7にできるモンスターがいましてね、このシンラの姫宮スプラウトっていう、これ墓地めくられて墓地送られると、レベルを自分で操作して出てこれるんで、これ7にして77でエクシーズみたいなこともできます。はい、これを使っていく。でこれをサーチしたいので、この立夏絢爛とか、このあれですね、立夏星ボタンとかが入ってるっていう。で、こいつレベル8なんで、この絢爛と一緒にサーチできるレベル8のモンスターで、神羅が最強の、神羅界最強のレギアさん。これね、OCC の方だとね、レギアをめっちゃ連打して、なんかドローしながらランク8を立てるっていうデッキなんだけど、リンクスだとランク8がね、マジで弱いの。なんでかっていうと、これ植物属モンスターしか出せないっていう制約つくんですよ、この効果使うと。こうやって取ってるだから、モンスターリリースして特殊召喚できるんだけど、なんか手札の植物属モンスターと一緒にこれに使うとね、自分はね植物属モンスターしか特殊召喚できないっていう制約かかるんですよ。これでまあ本当は OCC だったら、ティアドロップっていう、相手のモンスターリリースするっていうのがヤバすぎる、フリーチェーンでヤバすぎるモンスターがいるんですけど、あれが来てないんで、デュエルリンクス8のエクシーズ植物いないんですよ、出せるモンスター。3体、何エクシーズだったら出せますけど、あれマジクソ弱いんで、だから、これを頑張って出して、まあ、1に合わせてシンラ出すか、7に合わせてオレイヤ出すか、まあ、6に合わせて、カンザシ出すか、みたいな感じの、構築になってますね。で、これね、このデッキのね、まあ、メインエンジンがシンラなんだけど、シンラって結局ね、植物毒が落ちないといけないし、デッキから。あと、植物毒を、フィールド上に2体用意する方法がないと、展開難しいです、非常に。なので、それを用意するために、人参とバララバーを使いまして、これをリリースして、なんかその、まあ、スノードロップ出したりとか、あと、ボタンリリースしてこれ持ってきたりとか、いろんなことをするっていう感じですね。で、他のギミックはね、シンラに合わせたらいいと思うわ。例えば、普通にモンスター破壊できるリーフ、これ初動にも一応なれるんで、ギリ。初動にもなれる。一応ね、デッキトップ強ければ。はい、で、リーフとか、あともう魔法トラップを破壊できるストールとか、これセットしてる環境じゃないかなと思うんで、これ3枚とか積んだところでなみたいなとこあるんだけど、まあ、一応魔法トラップ破壊できるのさすがに強いんで、これ2枚と。で、あとのね、レベル1のモンスターはね、これ、シンメスプラウトとか、これは、墓地にめくって送られると、自身以外の、レベル1の植物毒モンスター1体を特殊召喚できる。自身以外のじゃない、これ。デッキから植物属レベル1モンスターを特殊召喚できるということで、これ新メスプラウトめくられたら新メスプラウト特殊召喚とかもできますね、これね。で、特殊召喚に成功したらデッキをさらにまた2枚めくることができるという、そういう効果、これ強いです。で、ちなみにレベル1の植物属があったんでもいいんで、コピープラントとかも特殊召喚できて、コピープラントは植物属のレベルコピーできるんですよ。だから7出てれば7にできるし、6出てれば6にできるんで、これでなんかランク6とかもう一応ギリ立つみたいな、そんな感じの構築に、なっておりますね。で、難しいのはね、回し方、このデッキ結構アドリブ力必要なんですよ。何を送られるか結構ギャンブルなんで、デッキトップ、まあ、メンコだから、
まあ、これをあの未来予知っていうカードでなんとかね、こう今送っちゃいけない、今送るとかいろいろあると思うんで、まあ、これを操作していくみたいな感じの、スキルになっております。早速ね、回し方見ていただきましょう。かなりね楽しいです、デッキとしては。うん、強いかどうか知らん。デュエルスタンバイ。さあ、お相手の方、ヒーロー、よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。僕に力を貸してくれ。魔法カード被ってんの弱いな。プロのタクティクス、ヒーロー、ヒーロー、ヒーローですね。はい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 、オッケー。これ相手のデッキ見れんのもおもろいよねこれ相手のデッキ見れんの結構面白くてさ、サイクロン持ってくる。はい、突破何、見えない。まあいいや、エアーマン。はい、あ、デスティンドローか。でディバインガイ、これなんかデッキトップね、あのセリフとかぶってよく見えないってあるんだよね。はいはい、オッケーです。私のターン、ドロー、ピースとかいうどうでもいいモンスター来ちゃった。ああ、でもまああれですね、何っけ、シャーマンいんのいいですね。でとりあえずリッカ・ケンラン発動しましょう。でリッカ・ケンランでモンスターをリリースして持ってくるやつで、もちろん持ってくるのはスノードロップ。スノードロップを持ってきて、スノードロップとあのレギアっていうなんかレベル8のモンスターね。これあのこれでね、本当はねあれなんですよ、あのティアドロップっていうマジ最強モンスターが出せるんですけど、まあいいや。とりあえずあの肉声はね、なんとかして乗り越えていくしかねえ。いこう、とりあえずしゃ、どっちもいいや。シャーマン特殊召喚。あ、今のあれだったな、レギアでよかったな、別に。まあいいや。シャーマン効果発動。さあ、シャーマンの効果でデッキトップをめくって人参が墓地に送られるぜ。よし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 よデッキトップ墓地を送る効果によって1枚ドローを加速させる必要性はあるのかな。まあ一応1枚ドローできるかありますね、これね。これ先に発動しましょう。レギア効果、デッキトップ見て、シンラだったらワンドロー、よし。でスノードロップの効果、まずはレベルを7に合わせていく。そして特殊召喚、はいはい、レベル7のモンスターが2体でオーバーレイ、エクシーズ召喚、シンナの静神、オレイヤ、オレイヤの効果発動。デッキトップ3枚を見て、こっちだっけ、こっちだな。デッキトップ3枚見て、どっちもいいや。3枚のうち植物特モンスターの数だけ相手のフィールドのカードを選んでバウンスするって強え。2枚バウンス、オッケー。ちょっととりあえず鬱陶しい、これとこれを、これとこれを手札にバウンスさせてもろて、でスプラウト効果、あ、オークいい、はい、オーク、戻すのはシャーマン戻しましょう。シャーマンちょっと欲しいの戻しましょう。でスプラウト効果、でもう一回7に出して、出てきます。はい、もう一回いきます。おかわりオレイヤいきます。おかわりオレイヤいきます。もちろん単一制限なんてついてません。単一制限なんていうね、やぼって効果ついてませんよ。いきましょう、オレイヤちゃん。はい、オレイヤいきます。植物属モンスターが落ちればいいわけですよ、2枚以上ね。はい、はい、はい、3枚マウス。お強すぎだろ、お強すぎだこのデッキ、強すぎて草、いや強すぎて森、シンラだけにつってね。シンラだけに強すぎて森。さあ、お相手の方、カニくん、よろしくお願いします。デュエル3倍。俺のターン。トップオレイヤ、トップオレイヤ弱いな。トップオレイヤちょっとリリースするカードが欲しいな。魔法カードかなんだっけ、シンラのちょっとレベル6のやつが欲しいですね。相手は妖刀か、はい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 、妖刀、知らないですね、知らない、まだ生きたんですか。いつまで生きてるんですか、このデッキは。息長すぎません、まだ強いんですか。ああ、モノロク、あ、でもそうですよね、まあ、そういうのありますよね。そんな簡単に1枚ショート引けないですよね。レギア切って、スノードロップか、なるほど。
スノードロップか。なんかさ、こういう風になんかリリース要因がないときついんですよね。まあでも見受けて相手の、まあ、ハンドも多分弱いんで、これ妖刀だからトップ、なんか相手のハンドが弱いかどうかも判断できるのちょっと強いな、これ。相手のハンドもなんか強いかどうかを判断できるのはそこそこ強いで、6シンクロか、オッケー。あれかな、刀神知らぬいかな。あ、そういえばあの OCG の方でもなんかあるらしいですね。なんかお知らぬいとまた何まやかしのなんか新しいカードが実装されて、なんか特殊召喚を封じてくるなんか激ヤバーカードが追加されたとかどうとかっていう話聞きましたけども、はいカードにはい、絆の力オッケー、オッケー、全然よ。オストラリア。トップティアドロップか。トップティアドロップはまあ悪くはないね。オッケーです。で、俺様のターン。トップは何ですか？スプラートか。スプラート強いな。バララバー発動。バララバーの効果を発動。シンナのレ、戦術、レギアを召喚。レギアの効果を発動。それはどうかな？あ、カナディア。お、バララバーの効果読め。トラップ発動。バララバーのテキスト読め。バラのテキスト読め。スプラウト効果。スプラウトをレベル7にした特殊召喚。はい。私のカードはでですな。モンスターを特殊召喚。7にして特殊召喚したところでだな。コピープラント召喚。コピープラント召喚して何するか。いや。これスプラウト召喚して落としちゃいや、人参を。モンスターを召喚。人参一回落としとこう。別にいくらでも出せるわ。あのスノードロップにから。で、スプラウトリリースするとデッキトップ送れるんですよ、墓地に。植物とか。それはどうかな。リバースカード。釣り天井。やらせはしない。何？あれ、それカナディア知らないそれ。頼むぞ。それ沸かしたカナディア知らない。だからザルじゃない。プレイング雑じゃない。フリンク雑いんだけど、カナディア沸かしたら死ぬでしょそれ。遅れなかった、遅れなかったが、あでも人参落ちんのか、これで、これで人参落ちんのか、なるほど。なんかいけそうな気がするな。あとなんか4000打点立てればいいんでしょ俺。ですねまあ、とりあえず立花生ボタンが発動します。で、立花生ボタンでレギアを特殊召喚でリリースし特殊召喚します。ボタン効果で魔法を持ってきます。で、ティアードロップ特殊召喚します。で、1を特殊召喚します。これスプラウトの方がいいですね。スプラウト特殊召喚成功したら墓地をくれるんで、デッキトップを。で、2でこうですね。で、こうですね。で、スプラット効果、デッキトップ2枚を墓地送りますと。ほい。ほい。あ、ピースいいね。ピースいいね。ピースいいよ。ピースすごくいい。これは何でもいいか。これ11でもいいんだよ。何でもいいですね。1特殊でしょ。で、1と1で、モンスターを特殊召喚。スノートップ。スノートップいや。1と1で、オーバーレイする。1オーバーレイ、はいはいはい。で、姫宮ちゃん出していく。モンスターをはい。で、姫宮ちゃんの効果発動して、蘇生する、いらないコピープラント。で、レギア特殊で、レギア効果強やってること強やってることやばすぎなんだけど、これおいおいどんだけ動く、どんだけ動く。俺これ釣り天井されてるんですよ。俺これ釣り天井されてるんですよ。俺やばくないですか。やばいこと起きてるんだけど、やばすぎでしょこれ。この展開力はさすがに強い。めちゃくちゃ相手ゴミプレイングだったけど、まあそれは仕方ないわ。ナイスね、ありがとうございました。さあ、お相手の方、人手マン過去進化前デュエルスタンバイ。デッキトップは何ですか。時の魔術師、やべえやべえモンスターいんじゃん。サイレントマジャン、何何時の魔術師、はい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 。
やばい、やべえな、こいつやべえな、こいつなんかちょっと匂わ、あーこれやべえな、これ非常にやべえな。魔法トラップ止められんのか、これ魔法トラップじゃない、魔法から止められんのか、これリリースして、リリースして、とりあえず一旦これはこうですね、これはこうしましょう。で、持っていきましょう、魔法トラップカードで。これででもスノードロップ止められじゃない、スノードロップサーチ止められるのかなりきついな。きついこれ、スノードロップ止められスノードロップサーチ止められるのこと、そこでですよね。なるほど、これ俺なんかできんのかこれ。マジで人参出すくらいしかやることないんだけど。ですよね。どっちでも同じだな、これ。ストールとかいう、マジで手札に引いてもセットしなかったら意味ないモンスター、とりあえず出して、こうしていく。で、あ、一応これできるのか。なるほど。リリースする。いや、でもリリースしたら出せねえわ。リリースしたらモンスター出せねえ。で、こうするしかねえ。で、こうするしかなくて、で、こうだ。で、人参リリースでしょ。で、1と一緒に出していくと。で、1と一緒に出していく。で、間違えた。1にしていく。え、これでも、デッキトップ弱すぎて何もできないんだけど、これ。デッキトップが弱すぎて何もできない問題発生してる、これ、もしかして。で、姫宮出していく。姫宮出して。で、姫宮効果で、トップ、スノードロップ引きたくないので、とりあえず墓地送っちゃっていいや、これ。いらない。はい。トップ何？あ、押せえよ、今それ。今来いや。今来いや。きつい。めちゃくちゃ頑張って回したけど、結果、死んだの姫宮行ったりした。おかしい。融合、やばい。やばい。融合はやばい。時の魔術師とハンドレッドドラゴン、やばい、やばタイムルーレットされる、城之内、一回闇、表遊戯さんが城之内君に渡して、城之内君からもう一回返してもらったカード、表、あ、外れた。あ、耐えたか、耐えた、え、何これ、ああ。うわー